手で八重への挨拶を行ってきました。カモメが飛んでます。左がオホーツク海、今オホーツク海の海岸線に沿って知床半島を北上しています。今日の最低気温は、12度でした。星川町を出発して、今日は、知床の方が南の方よりも、天候の回復が見込めたので、あえて北上し逆戻りをする感じで、北上をしてきました。昨日宿泊した斜里町、オホーツク海べりの斜里町に、弟子屈川町から、逆に北上して、戻ってきた感じで、斜里町を通り過ぎて、知床半島に入っています。前のコンクリートミキサー車がちょっとノロノロ走っているので、タイミングを見て抜きたいと思います。見通しがいいので、追い抜きは割と簡単です。返事が返ってきました。甘の匂いがするような気がします。鼻が悪いのであまりはっきり匂わないけど、これは明らかに海の匂いがするような気がします。潮の匂い。御神の滝、御神の滝200メートルって書いてますね。御神の滝が正面に見えます。右手正面に見えますね。トンネルの右上の方に白い滝の流れが見えます。これが御神の滝ですね。はい、御神の滝です。見える。御神の滝。この辺が知床半島の、車が入れる
範囲のちょうど中間地点ぐらいになります。この先北上すると、知床横断道路に入ります。岬の突端に、色がバッと押し寄せています。朝の弟子屈町の最低気温は12度でした。こちらは弟子屈町よりも今日の天気は、若干2度ほど高い予想が出てました。現在の気温はおそらく15、6度じゃないかと思いますが、風を切って走るとかなり寒く感じます。天気が回復してくれたら、日差しも出て、おそらく20度前後には気温が上がると思います。昨日は雨の中を走ったので、足首から下がずぶ濡れになって、靴の中までジャブジャブの状態でした。ユースのマスターが親切なお兄さんで、乾燥室に、カッパやライダージャケット、あと靴、もろもろのものを運び込んで通してくれました。非常に親切なお兄さんでした。かもしれませんが、かなり半分以上は中国語を喋ってましたね。友達同士で、来て自炊をしていました。米を炊いて、おかずを炒めたり、トマトのスライスをハンバーグとか食べてました。あとは白人の観光客が数人いました。あとは日本人の割と年配の、自分も含めて、年配のかなり高齢の78歳のおじいちゃんがいましたね。で次その、話し合いになっていたおじいちゃんがもう一人いて、そのおじいちゃん福岡から自転車で、フェリーで、自転車に乗ってフェリーじゃないか飛行機で来たって言ってたかな。でも自転車を持ってきたって言ってたんで、自転車を飛行機に積んできたみたいですね。千歳空港に、飛行機で自転車を持ってきて、十勝から乗ってきたっていうような、ちょっとよく事情は分かりませんが、自
転車で今日までトータル200キロ走ったと言ってました。このおじいちゃんが68歳って言ってましたね。68で自転車で200キロ走れるのは大したもんです。かなりの脚力がないと自転車で200キロは走れないですね。平らなわけじゃないんで、上りもあれば下りもあるということで、オートバイで走ってると日に数台の自転車と追い抜いたりすれ違ったりしましたが、中には、日本一周中と書いたプラカードを自転車にくくりつけて走ってる、若い人がいました。若い子もなかったかな。結構特殊だったりして。はい、ここはどこだ。結構な街並みですね。これはどこなんだろう。ちょっと停車して確認してみます。よし。カーナビが壊れているので、自分がどこにいるのかいちいちスマホで確認しないと分かりません。さて、現在地はウトロですね。はい、ウトロ、斜里町ウトロ。もう少しで知床横断道路に入ります。ちょっと光って見えないかなり輝度を上げないと。オーロラ、斜里町のウトロという町ですね。ちょっとした町になってますね。知床観光船オーロラ発見所道東観光、斜里町のウトロというところに今来ています。もう少し行くと知床横断道路に入ります。よし、それでは出発します。もう少しで、見れなくなりますね。左手に奇岩がポンポンとなってますね。これ名前がついてんじゃないかな。なんか後ろから見るとゴジラのようにも見えるし、何かの多分何かの動物にちなんだ名前がついてるのかもしれません。ゴジラ岩とか、結構岩畳のようになってますね。海面から岩がポコポコと突き出して見えます。ぱっと見なんか学校が仰向けに海面に浮いているような形の岩とか、トドのような形の岩とか、
さん、知床の看板が出てました。はい、知床、はい、知床の今、かなり深いところに、差し掛かっています。熊注意の看板が初めて目に入りました。熊の親子の絵が描いてありました。この先に、知床横断道路のさらに奥っていうか北側になりますが、カムイワッカの滝というのがあります。カムイワッカの滝というのは、水が流れてるんではなくて温泉が流れてる、あったかいお湯が流れてるそうです。カムイ湯の滝というのと、カムイワッカ湯の滝という滝と、それとは別にカムイワッカの滝、湯がつかない滝があるそうです。上流の方が、カムイワッカ湯の滝、下流の方にカムイワッカの滝というのがあるそうです。上流の方は結構硫黄が高いらしいですが、下流の方は結構硫黄が低いらしい、という、聞きました。滝が落ちた滝壺のところが温泉になってるらしいんですけれども、上流の暖かい方なのか下流の冷えた方なのか、詳しいことは分かりませんが、温泉気分に浸れる滝があるそうです。今生息なんたらかんたらって書いてましたね、今。なんで書いたんだろうな、看板が。カムイワッカ方面マイカー規制実施中。知床5個駐車場では乗り換えできません。知床5個駐車場では乗り換えできません。スマホが、未整理しちゃって画面が見えてません。ここはどこだ？ここはどこだ？道の駅か。ラウス。知床横断道路の入り口。知床横断道路に突入しました。オホーツク海に別れを告げて、正面に山が見えますね。これは何岳だ？羅臼岳か。確か羅臼岳じゃなかったかな、この正面に見えるのは。これはまた違う山ですね。先ほど正面に頭だけポコンと見えたのは多分羅臼岳です。
だいぶ天気が回復して薄日が差すようになってきましたが、森の中の道は非常にひんやりと冷え切ってます。風が冷たい。風が冷たいけどちょっと気持ちがいいですね。しっとりとした空気で交通量もほとんどないので、鹿だ。鹿が見える。鹿が3頭親子連れだ。鹿が見えました。鹿とご覧あれ。知床横断道路を西から東に向かって走っています。横断道路を抜けたところが太平洋になります。前も後ろも車が1台もいません。専用道路みたいですね。貸し切り道路って感じがします。はい、頭上に太陽が差してきました。太陽の光が差してきました。国道334号線です。うわー、気分がいいな。はい、貸し切り道路。このオートバイ1台だけしか走っていません。このエリアは今私が借り切ってます。前後に車が1台もいません。なんという贅沢。しかも世界遺産の中を一直線に伸びる道路、自分一人が独り占めしています。いやー、気持ちいいね。ラウス22キロ、知床世界遺産の看板が今立っていました。世界遺産だ。先ほど鹿が見えましたが、道路際まで出てきていない鹿はたくさんいるんだろうと思いますね。自分一人の借り切ったような道路、世界遺産の道路を借り切るという非常に贅沢な雰囲気を楽しんでいます。それにしても冷たい風。来た。はい、こちらから野営をしてみました。2台とも返してくれました。ちゃんと映ってるかな、ビデオに。野営のしてくんないだろうな。
360度山山山。はい、オートバイ快調に走ってくれてます。いいなあ、トコトコと。景色が見えそうで見えないな。ちょっとガスってるから下の方が海が見えてるのか、海じゃないのかな。制限速度40キロですね。ちょっとカーブがきつくなってるので、制限速度は40キロぐらいに規制されています。いいね。止まって何をしようってね。なんかこの辺の木が白い木肌の木が面白い形をしていますね。なんかぐにゅぐにゅとくねくねと枝が曲がって風が強いのかな。ちょっと同じ向きに倒れてる感じです。ちょっとガスってきました。多分これが一番標高の高い地点になるんだと思います。ここが頂上なのかな。だんだん霧が低く、頭の上を通過しています。展望台らしき展望台だなこれ。知床峠か。知床峠って書いてあるな。ちょっと降りてみましょう。知床峠横断道路の頂上にナビの電源が入った。ナビの電源が入ったな。どうしちゃったな。ちょっといいよまだ。ナビの電源が今入りました。これは止めておいて、スマホを持ってきましょう。スマホを持ってきましょう。ちょっとよいしょ。記念撮影をしていきましょう。知床峠の石碑があります。
知床世界自然遺産、知床パスって書いてあるな。映るかな。映んないか。どうやって映したらいいんだ。数歳まで、あ、そっか。